どうもこんにちは、モーリーです。今回はですね、変な建築第3弾。前ね、廃材天国さんっていうのを見に行きました。でその次に、徳島の、アースシップっていう建築を見に行きました。で今回、エクセルギーハウスという家を見学に来ております。もうね、見た目からだいぶいかつい感じしてますけれども、エネルギーをね自給するというコンセプトの家らしいんですけれども、しかも今回はですね、そのゲストハウスをオープンされたということでね、石川県の能登島というところにね来ております。じゃあちょっと今回はこのエクセルギーハウスをインタビューして、皆さんに紹介したいと思います。はい、ではオーナーの菊池さんです。よろしくお願いします。エクセルギーハウスということで、特徴を教えていただいてもいいですか？少しの温度差でも人間の生活にとって有効に使えることを考えた設備。分かる、分かりにくいかもしれませんが、はい、僕は分かりますよ、はいはい、でなんかその具体的にああいう太陽熱を利用されてるとか、そういう設備的な特徴ってなんかいくつかあるんですか？まあ一つは あれが一番目立っていると思うんですけど、あれまあ太陽熱温水器で、太陽が出てる時はあそこで水が温められて、で地下に水のタンクがあって、そこに冬はその温められた水がたまる、はい、この辺の場合はちょっと冬日が出ないことが割と多いので、中で薪ストーブを焚いてその温水を作って、家の中を温めるという。太陽のエネルギーを、お湯に変換して、暖房だったりお風呂に使ってたりっていう、あとこの家について言うと、白く見えてる壁がかなりの断熱の壁になってて、床下も天井も裏も断熱で全部凝ってるので、今ストーブ焚いてなかったけど外から入ってあったかいのはそのせいもあると。いやめっちゃあったかかったです。あの壁は断熱何センチぐらい入れてるんですか？このくらい、20センチぐらい。それはあったかそうだ。その他にもいろいろとこのお家の面白い機能を教えていただいたんですけれども、やっぱり一番面白いのがこの地下にタンクが入っているというところ。薪ストーブで発生した熱をこのタンクに送り込んだり、太陽熱温水器で発生した熱をこのタンクに送ることで床の表面温度が上がって体感温度が上がります。逆に夏は井戸の冷水をこのタンクに送り込むことで床がひんやりして冷房いらずみたいな仕組みだそうです。いろいろね、特徴があるエクセルギーハウスということなんですけれども、実際ねちょっとこの中の設備を見させていただきましょう。お邪魔します。あったか。今朝とかは火入れてないんだけど、今室温16度ぐらいあって、それはやっぱ地下のタンクが保温しているから温度がねキープされている。あったかいね。エクセルギーハウスの中身です。床温度が13から14、壁もねすごいしっかり断熱されていて14、薪ストーブ昨日の夜炊いて今日は一度も炊いてないっていう状態で室温16度をキープされているというのがすごいっすよね。すごい。これがタンクですね。ここにもタンクがあるんですか？4つあるの。奥のはもっと大きい。あ、こっちにもあるんですね。はい、こっちの井戸は19度ぐらいで、向こうのタンクが25度ぐらいありますね。これ季節ごとにコックをこう変えたりとかっていう
それはもう菊さん自身がやるんですか。まあ、全部いじるわけじゃないけど、その井戸水を止めるとか、はい、そんな感じ。いや俺はさ、2回目なんやけどさ、水が流れてる、見させてもらったの、すごくない？僕なんか圧倒されてますもん。そうやね、すごいよね、この設備のいかつさ。これはプラントだって言ってた。プラント、プラント、どういうことですか？工場、工場で、ここのシステムを動かす電気はソーラーパネルで、はい、ましたね、発電して。太陽熱温水器は、夏はその熱を地下に持ってこれないじゃないですか。だからお風呂だけって感じですかね。そうだね。うん、井戸水はなんか年中15度ぐらいキープしてるみたいな感じなのか。15度だったか17、18度だったかな。なんか40ぐらい、4メーター以上深いから。4メーター？40メーター。40メーター。40メーター掘ったんですか。40やばいっす。飲み水とかはこの井戸水を使ってるんですか？飲み水にはまだ使えない。もう一回検査しないと。最初の検査ではちょっと大腸菌がちょっと出たりして、なんかちょぼちょぼ循環してる音がするね。いや面白いね、なんかワクワクするね。このストーブの裏にいろいろからくりがあるよと。海目の前ですね。景色が最高ですね。でここはこの中にグラスウールかなんか入れてて、断熱障子。そうそうそう。でちょっとその効果でこのなんかちょっと模様みたいになってるの。それはもう黒岩さんが発案したんですか。それを発案して同時にグラスウールを混ぜる。だから、まあ、これだとあの夏締め切っても真っ暗にならない。はいはいはい。あと上がロフトみたいになってて、うーん、よいしょよいしょ。おお、ここでも一人寝れるという。畳が入ってるんですね、上に。上はござ。あ、ござなんだ。下は畳だ。なるほど。今日はここに寝させてもらいましょう。はい、そんな感じで、エクセルギーハウス体験しました。あったかかったね。昨日の晩に火焚いて、で、まあ、そのままさ、普通の家はもうどんどん室温が下がっていくのよ。でもずっと朝までキープ。朝起きても18度でしたね。今朝の気温は 2.1 度。まあ断熱もすごいし、やっぱり地下のね、あのタンク、さっき温度測ったら22度ぐらいあったけど、まああれが結構効いてるんじゃないかなっていう感じがしましたね。いや面白い仕組みでした。このねエクセルギーハウスはあのゲストハウスもされていて、まあ、一棟貸しとかではなくて、まあ、お一人ずつ受け入れるみたいな感じで、お一人当たり4000円っていうことらしいです。ゲストハウスうたたねさんです。能登島、能登の方に来られた際はぜひ、ご利用してみてください。現場からは以上です。ありがとうございました。